Okay. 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 Okay.はい、どうも皆様、こんにちは、グリードです。メリークリスマスということで、皆さん、お元気でしょうか？なんか世間ではクリスマスらしいですけど、僕はね、今回、まあ、もう普通の実況動画を上げていこうと思います。はい、というわけで、今回はパークのご紹介ですね。ですね、僕が公開マッチで使っている、公開マッチをすごく快適にプレイできる、ちょっとね、パーク構成、ちょっと教えちゃいたいなと思います。パーク構成、このような形になってます。フラッグジャケット、エンジニア、スカベンジャー、アサシン、忍者、スパイクラフトという感じですね。まあ、フラッグジャケットはもちろんね、爆発物対策として、まあ、絶対つけると。で、あの、マスクの代わりにエンジニアつけてます。このエンジニアがね、めちゃくちゃ便利です。まあ、エンジニアつけると敵のスコアストリークとか、あと、フィールドアップグレード系ですね。ジャマーとか、トロフィーが見えるようになるんですけど、まあそう、見えるようになるだけでも、すごく強いのに、敵のね、それを、例えば、トロフィーとか、ジャミングをハッキングできるので、ね、ワンタップで。だから自分はジャミングとか、あと、フィールドマイクとか持ってなくても、使えてしまうというね、かなり今作 OP だと思います、エンジニアは。で、パーク2は正直何でもいいんですけど、僕はアサシンと、スカベンジャーつけてます。アサシンつけておくと何でしたっけ？どれか1個の敵が、確か、ポイントが多くなった気がする、倒した時の。で、パーク3、忍者ですね。今作、正直、ゴーストより、忍者優先ですかね。アッショットが大きすぎるので。で、スパイクラフト、もう一つ、パーク3につけてるんですけど、カウンター UAV 対決策ですね、これは。なぜか今作、カウンター UAV、呼んでくる人が多いので、まあ、カウンター UAV でこう、レーダージャミングされてイライラしてる方も多いと思うんですよ。で、それ用に、スパイクラフトを積んでます。まあ、この構成でね、かなりね、ストレスなくなりましたよ、公開マッチの。で、次、今回の74のカスタムですけど、まあ前に紹介したかな。マズルと、タスクフォース、スペーツナーズグリップ、GIRU グリップ、KGB ストック。というわけで今回もやっていきましょう。よかったらチャンネル登録と高評価ね、ぜひよろしくお願いします。はい、というわけでやっていきたいと思います。さあ、今回はね、レイドの期間限定ルール来てるので、まだ動画にしてなかったよね、確か。やっていきましょう。でしょ？で、センターに1枚だけいたけどな。大丈夫かな？さあ、ちょっと上がりつつ、ここ頭出して。センターと、ちょっと微妙だな。外周も来ると思うしね。お？オッケー。リスポーン変わったね、これ。さっきからね、その辺にいるんだよね。ちょ、ロケランで、車破壊できないっけ？これ無理か？硬すぎやろ、車。あー、2階にいますね。わおー。まあ、1ポは十分取れたので、ここで、センター行って、どうだ？ちょっとダメージ食らってるかな。正面いけるかな？正面突破、正面突破。はい。うわ、くっついた。いや、マジ、今作のさ、セムテックスくっつきすぎじゃない？なんか、おう。あ、ちちちちちち。補正かかってんかな？よしよしよし。で、奥回ろう、奥回ろう。スタンは投げずに行く。ここで投げると。当たらないけど、絶対来てると思うので、多すぎー。しかも、よりによってスナイパーっていうね、ああいう時に限って。はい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 。はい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 。やっぱ強いな、久しぶりに使ったけど。タスクフォース付きのクリンフォーが強え、強え。あれ、もう一人いなかった？倒しきれるかな、これ。さあ、もう次、ローテされちゃってるから、左、こっちね、このエリア左から行くのは正直あんま強くない。だから、どっちかっていうと右を取りたいんですけど、さあ、このエンジニアのおかげで、全部見えてますぞ。このエンジニアね、トロフィーが見えてるおかげで、ウォーマシン使うときに、すごくね、楽なんですよね。バレてるね。で、これ多分倒した敵が湧いてくるから、削って、今のうちに、
突撃と。で、この地雷もハッキングしちゃう。いいね、いいね、いいね。で、さ、ラストもカットして、もうオービタル出た。早いな。ピッつって。今回は、そこそこ映ってますね。そこそこ。あ、この人映ってないな。オッケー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 。いいね、いいね、いいね。そこそこ映ってる。マシン使っていこうか。どうだ？中にトロフィーらしきものなさそうかな。あれ、ジャミングだよね。で、この邪魔も、ハッキングしちゃうと。で、中トロフィーないの確認してるので、こういう風に、容赦なく撃てるというわけですよね、もう。いや、ほんともうエンジニア手放せないわ、僕。はい、はい、当たらない。一発も当たらない。あぶね。まだ来るかな。こっちか、どっちかっていうと。もし足音した気がする。いいねー、サクサクだねー。で、ここでミサイルですよ。うん。ん？一枚。そこかな？オッケー、お、三枚いった。いいね、会長だ、会長。オーマイガー。現在、17000スコアということで。うん。ん？これどこだろう？やべ、これまずい、これまずい、これまずい。トフィー出しといて。どっちから来るかな、これ。センターから、一枚。リロード挟んで。もう一枚。もう一枚。ナイスキル。センター多めだね、センター多めだね。センターというか、左の一方側か。いやー、覗いてるなぁ。で、ここね、この、外周から、白番経由して、まあ、こうやって、エリア行くのが鉄板だよね、こうやって。こういうことっすよ。ちょっときついかな。後ろ湧いてそうだな。大丈夫かな？あの頭出しやりに行きたいっすね、ちょっと。オッケーオッケー、サクサク行こう、サクサク。今日はサクサクっとね。オッケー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 。おマシン、で、オービタル出して、1枚だけ映ってるな、ここに。で、残り反対側。はい、はい。あの頭し、いけるか？倒せたね、倒せたね、窓。オッケー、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 オッケー。これ、腰打ちで。そう、リロード挟まないとな、ここは。よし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 。だいぶほんとこのゲームにも僕慣れてきたね。やっぱね、e スポーツルール、大会に向けて e スポーツルール練習し始めてから、さらに調子が良くなった気がしますね。まあ、ちょっとリスポーンとか、なんか、キャラコンとかね、だいぶ学んできたんで。お、3万ダメージいきましたね。で、後ろかな？あれ？こっち来ると思うんだけどな。あれ？あれ来ないな。予想外。この距離いけたらやばい！もう AR いらないや、あの距離いけちゃったら。よしよし、ここで決まりそうだね。はい、というわけでお疲れ様でした。3万スコアいきました。はい、というわけでお疲れ様でした。ぜひね、このカスタムね、すごく快適なので、使ってみてください。というわけで、お疲れ様です。